ラトモリとガクトがあることで対決。キラディレクターが一橋お先に作業を開始。事情分かっていただけましたでしょうか。バッチリです。もう完璧です。モデルの方も決めてあるんですけど、うん、モデル対決のルールその1、モデルは今後の活躍が期待される新人アーティスト3組を使用。撮影時に着る洋服、ヘアメイクも共通で決まっています。あー、なんか初めてでちょっと難しそうですね。ロケですか。ロケじゃないんですよ。あら、はい、と言いながら褒め殺しで、なんかこうやってこうやってなんかみたいな風に撮ると思うんですよ。だから私はちょっと自然体っぽく撮ろうかな。もう負けられませんよ。ライバル心をメラメラ燃やす篠原に対し、一方のガクトディレクターは、よろしくお願いします。対決なんですよ今回。どうですか。うーん、僕は僕だしな。僕は僕だしね。確信かな。確信ですか。負けないなっていう。あ、自分がこうイメージするものは明確にできれば負けるはずないしな。篠原を全く相手にせず我が道を行く。それではモデル、結構ほら体のラインとかすごい綺麗でしょ。でもあんまりそういうのを出さずに、もっとこうほわっとした感じ、一言で午後のまどろみ。午後のまどろみかな。なんか普段見えない優しいあったかい雰囲気で、ちょっとこう切なげな笑顔とかできたらいいよな。どうやらガクトは休日をゆったりと過ごす安入なイメージで撮りたいらしい。双子って言われる前に双子のように撮れたらいいなって思ったんだよね。どっかの市民体育館のプールでクロール対決みたいな。クロール対決とかそんなイメージでも全然いいの。いや、イメージは大丈夫です。ただ市民会館はちょっとロケでは。市民プールはルールで NG。 これを聞いたガクトの口からさらに、バッターとキャッチャーみたいな。バッターとキャッチャー、一人こう構えて、構えてて、一人こう構えて、普通ほらバットを持つ人がいたらボールを投げる人が必要なわけでしょ。二人ともボールを投げる方に行かずにお互い向き合って、双子でしょみたいな。ちょっと理解不能なイメージですが、元気よく撮りたいのでしょうか。違うのこの人。どうかな、ありありかな。ここを使って香港とか中国とかの裏路地っぽい感じで、この女の子たちもその笑顔とかじゃなくって、ストリートに溜まってるちょっと危ない子たちっぽい雰囲気で撮っても面白いかなって。逆行くわけです。篠原のムーブメントに対してガットはクールで無表情と正反対。これは面白くなってきた。人は自分でみたいな感じで口説いて、あ、ガクトさんって言ったとこガシャガシャガシャとか撮って、女の子が女の子の前で出せない表情を撮ってくると思うんですよ。だから私はこの子たちの素のと意気込む篠原に対して、楽しみにしてるから一緒に頑張って、と篠原の挑発にも全く興味がない様子。撮りしてもらってもういっぱい撮りたいと思います。あら、緊張してもしょうがないしね。まあ、やれることはやって、モデルの人たちもいいとこ出ればいいんじゃないのかな。まあ見てね。果たしてこの2人は一体どんな写真を撮るのか。いよいよ対決の時。もしもし、ガクトさん、お元気ですか。何の喧嘩ボイスなの。そんな、今日は対決ですよ。いかがですか。
で、これってちょっと見えないで、完璧に入ってる。ちょっとちょっとちょっとカッコさんが撮るんでしょ。でね、何かさ、私話聞いてないじゃないですか。今日はどんな感じで撮るんですか。自然な感じ。嘘、それじゃあ私もそうだもん。え、なん見て、眼力、眼力、ガクトの眼力が負けませんよ、私は。やる気満々ですから。頑張った。何よ、ガクトさんも頑張んなさいよ。ちょっと一言だと思って。頑張ってる。頑張ってますか。よろしくね。よろしくお願いします。お、頑張って。見た今のフェイント、ムカつく。まさしく水と油、ハブとマングースの2人に対決の火花が散る。